Hi everyone, konnichiwa. Thank you very much for watching for the channel. Today, I'm in Kuala Lumpur, Malaysia, and going to have an interview with the people in this school, Check Up Japan. In Kuala Lumpur, Malaysia, Check Up Japan. This is Japanese language school. I can't wait to see them face to face and interview them how they teach Japanese language in Kuala Lumpur people, Malaysian people. Okay, let me knock on the door. Oh, this one's... Wow, quite a view. It's beautiful. People swimming in the pool. Oh, konnichiwa. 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 すごい元気がいっぱいですね。ありがとうございます。Thank you very much. Thank you very much. Wow, great. Thank you very much. Very nice meeting you. こんにちは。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 よろしくお願いします。こんにちは。よろしくお願いします。どうぞ。どうぞ。Great. Thank you very much. Look at them. These are nice checkup Japan people. So, Mr. Harry. And?アノアです。サディラです。です。よろしくお願いします。はい、では、CJ の皆さんに、その CJ 日本語学校のポリシーであるとか、どのようにして日本語を教えていらっしゃるのであるとか、はい、あるいはまあ日本に対するですね、良い点、悪い点、うん、率直なご意見とお伺いしてみたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ではですね、CJ チャカップジャパンの皆さんに、ジャパンの皆さんにお話をお伺いしてみたいと思います。今私もお伺いして驚いたんですけれども、チャカップというのは日本語で話すという意味なんですよね。はい、ですから、まあ、ジャパン、日本語を話すというのがチャカップジャパン、CJ の意味なんですよね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では、早速なんですけれども、CJ 日本語学校の先生方に簡単な自己紹介というか、で自己紹介の後に CJ 全体のご紹介いただいてもよろしいでしょうか。じゃあ野田先生、よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。はじめまして、チャカ10分のヌアルです。元気ですよね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はじめまして、アルスと申します。チャカ10分のファウンダーですね。ファウンダー、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はじめまして、ファディラと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。では CJ 日本語学校全体のご紹介というか、うん、私も Facebook で拝見してすごく元気のあるというか、はい、先生方だけではなくてですね、まあ、やっぱり生徒の皆さんも元気にあふれて日本語の勉強を楽しんでいるように見えたんですけれども、うん、ご紹介というかいただいてもよろしいでしょうか。First of all, thank you so much for having us today. So basically, So basically, Cakap Jepun. I would like to introduce about Cakap Jepun first. So Cakap in English, is speak. Jepun is Japan. So speak in Japan. Speak in Japanese, basically. Okay. So we have been established since September 2016. So we have been like next month gonna be like 3 years.Okay, it's August 2019. Yeah, now. That's wonderful. Yes, okay. So basically, why Cakap Jepun have been, we established Cakap Jepun because we would like to introduce Japanese language to Malaysian community. Mm. Besides that, we would like to, redefine Japanese education actually. Mm-hmm. It's not like learn Japanese in the class, just sit in the class. Just listen to the sensei or to the teacher. But I would like to encourage the student, uh-huh. To be able to speak Japanese. Uh-huh. Confidently. And then also to have to know their benefits, why we need to learn Japanese. I see. Okay? So that's it's basically Cakap Jepun is like to develop human to give their more high self confidence. Mm-hmm. That's why we focus on more the conversation or the speak, mm-hmm. not the writing or the reading. Okay, oh, that's why Cakap first. Yeah. Cakap first, speak out first. Okay. So besides that, all of us basically have been to Japan like 4 years, 5 years in Japan. We study in Japan, work in Japan. So we would like to give community to share our community in Malaysia to give back the community and share our experience or what we got in Japan to them.
Okay, that's great, that's great, that's a motivation, I see. No wonder you have so much energy to use this in your classroom. And you know, あの、生徒の皆さんもすごくこう楽しんで日本語を喋っていらっしゃって、そういう、まあ、要はリーディングとかライティングよりもその日本語を楽しむ。そしてそれぞれのモチベーションを叶えるための、まあ、なんていうんですね、そのエナジーというか、それをこう大切にしてらっしゃるということなんですね。はい。そうなんですね。あの3人の皆さんもあの日本に留学していた経験があるんですよね、はい、それぞれ、まあ、あの名古屋でいらっしゃったり岩手でいらっしゃったり、うん、山梨でいらっしゃったり大学に留学をされていらっしゃって素晴らしいんですよね。であのその留学から帰ってこられて、うん、ガラの国に帰ってこられてそれからこの CJ を チャカプチャプンを立ち上げられたんですか。まだですね。チャカプチャプンは前一回みんな漏れて、ノール先生は院生に進学、ああ、そうなんですか、はい、あのポストグラジュエートです。すごいですね。行きましたね、コラルンプールで。で、ファリア先生は、まあ、帰ったばっかりというか、あの 2年前か。いや、3年2015年帰ってきて、でも帰ってきて、日本語の先生としてやってるんですけれども、違う塾じゃなくて別のセンターで。ああ、そうなんですね。日本語を中心にして仕事してますね。通訳とか翻訳とかやって。全然工学じゃない方が、うん、俺は工学部の学、うん、まあ、卒業生ですけども、うん、私の方はですね、うん、前はあの山梨大学で卒業して、うん、で1年ちょっと日本で就職しました。そうなんですね、はい、横浜で、横浜で就職しましたが、その時はすごくいっぱい、まあ、スキルとか、まあ、いろいろな、知識身につけたんですけども、でもマレーシアに帰って、その後マレーシアに帰って同じ会社で働いたんですけど、やっぱり、まあ、機械とか同じで、あのシステムとか全部同じなんですけど、アウトプットは違うんですね、なぜか違うかというと、人間は違うんですね。だからちょっとなんかマレーシアに、技術的にはもう OK なんですけども、その技術をやってる方、その考え方はちょっとと直さないといけないという意思があるんですね、うん、でその時はちょっとアノア先生と、うん、ミーティングして、ちょっと CJ やろうか、CJ、まあ、チャカプチャプンは日本語学校なんですけれども、その日本語学校の中に正しい考え方、正しい能力、正しい労力はインストールしたいですね、マレーシアたちに、だからちょっとそういう意思でチャカプチャプンを立ち上げられましたね。なるほど。ご自身の留学だけではなくて、実際に横浜で仕事をしていた経験の中から感じたこと、そして、まあ、東京、横浜とそのクアラルンプールとの考え方の違いというかギャップというか、そうですね、はい、そんなことを強く感じて、そうですね、そしてノール先生と、まあ、CJ を立ち上げて、そこでその考え方もそのクアラルンプールマレーシアにインストールしていきたい、そうですね、というのが一つのモチベーションだったんですね、うん、そうですね。私は2012年の、4月からマレーシアに帰って、その時、でいろいろなところなんか、会社とか学校、日本語を教えていましたけど、1年間ぐらい、ね、日本語を勉強してもなんか話せないんですけど、でなぜかというとみんななんか恥ずかしいです。恥ずかしいです。なんか本を見て、あ、読むだけ書くだけ、中心しましたね。なるほど。で、その、2016年、1年の後に、なんか、ハデ先生と一緒に出会って、その時なんか、あ、それは、その考え方が、まず、ひらがな方から勉強、日本語を、もし勉強したいなら、ひらがなから、カタカナから、ちょっとダメだと思いますので、で、だから、みんな、話す、まず、話さないといけないんです。挨拶くらいしても話せないといけない。うん、もう入るだけで、でもみんなはっきり言えない。そう言えないです。大きい声で話させる。なるほど。なるほど。話すということにフォーカスして、そのひらがなカタカナ読み書きみたいなところでこう学問というかサブジェクトということであって、リビングコミュニケーションということですもんね。そのインストールの手段ということでございますもんね。はい、でも
本当に日本語上手ですよね。いやなんか日本人の方と話されてるみたいな感じですごく上手でいらっしゃいますですよね。はい、まあ、そうした面であって、まあ、CG が出来上がりまして、皆さんもですね、For those of you who are watching this, thank you very much. And please, please have a look at the homepage of CJ. You can feel the energy and the enthusiasm of their passions to, you know,teaching Japanese and trying to install that policies to the students. I'm sure you're gonna like it. で、まあ、こうして、まあ、CJ を始められて、その考え方に、非常にこう、コンパッション、共鳴した、非常に素晴らしいと思った、その生徒さんが集まってきたということですね。今3年目ということですが、まあ、受講生の方たちが集まってこられて、やっぱり、その話すことにフォーカスをして、その日本で働きたい、うん、あるいはまあ勉強したいという方たちが今生徒さんとして集まっていらっしゃる方です。そうですね、はい。日本語を勉強したら入国、入力試験があるんです。JLP です。でもみんな N5、N4 持っても話せない、うん、学生がいらっしゃるので、だから、それは別にとして、まず話せるように大きい声で自信満々で話せない自信満々で話せないこの感じですよね。実は英語これが大切ですよね。日本語だけではなくて英語も同じだと思います。そうですね。今お伺いして、まあ、日本で英語を勉強している学生の方たちも全く同じでリーディングライティングスキルズは素晴らしいですけども、スピーキングになるとちょっと恥ずかしいです。ペーパーのすごくいい生徒なんですけど、でも話したらもうダメですね。私の指導員からこういう話があるんですけど、元気がさえあれば何でもできますね。だから元気は自信満々とか、元気はすごく自信持って言いたいことを言ったり話したりした方がそれは元気ということですね。元気があれば何でもできます。わからないこともできなくても元気がさえあれば何でもできる。素晴らしいことね。日本人ですね。私指導員ですね。アントニオ猪木さんとかですかね。私の前の、まあ、工場で工場の先輩ですね。そうなんですね。その時は元気があれば何でもできるからということで。その時はすごく辛いし、もうできないし、それでもまあ1年目だから、そうまだ若いし。その時はハリス元気がさえあれば何でもできるってああそうですか。これ似てるんですか。似てる。元気があれば何でもできる。できる。やっぱり元気が大切だということで信じてもそう元気を毎日仕事に行く時は元気がさえあれば何でもできる。もう生徒たちに伝える。そうそう、それをしっかりと生徒の方たちに伝えるということですね。だから毎回のクラスは発表会話練習やって、で前みんなの前で発表させる、また自信つけるために。そうそうそう、そうなんですね。CJ、日本語学校 の、 そのテキストも拝見をさせていただいて、テキストもとても丁寧によくできている内容だと思います。充実していてイラストが入っていて分かりやすいですよね。ですけれども、その CJ のポリシーとしてはやっぱりリーディングライティングというのはセカンドレベルというか、う、ね、やっぱりファーストレベルプライオリティというのは喋ること、うん、それも元気に喋ること、うん、まあ、なぜかというと N4、N5 を持っていてもちょっと恥ずかしくて喋れない方が多いの で、 そ う、 で、ね、そうすると日本の留学とか仕事というのは難しいから、そうそうそうということですよね。一般的に考えると、なんかみんな小さい頃で1年時なんか、1歳時なんかみんな、アルファベット書かないんじゃないですか。そうですね。お父さんとお母さん、父、お母の言葉を聞いて、あ、これ、あ、期待する。そうです。なんか言葉だけ聞いて、なんか話すじゃないですか。学ぶ。だから、もし新しい言語を勉強したいなら、まず話せないといけない。先生は真似したら OK という。本当ですね。学ぶというのはもともとが真似る生徒から来てるという話ですよね。それが一番簡単な勉強仕方だと思いますね。それから書く練習やってもストレスとかはないので、最初から書く練習やったらもう日本語難しいとかそうなるかもしれない。漢字見たらもう無理ですとか、日本語難しいって。日本語難しいですよね。時々やっぱり尊敬を間違えてしまう。よく3年間の中で、その生徒たちの中でいろんな方がいたと思うんですけど、やっぱり CJ の、 そのクラスが素晴らしかったと
で、おかげで例えば日本に留学したり、仕事をしたりして、とても役立ってますという方もいらっしゃいますか？いらっしゃいますね。うん、はい、日本人と結婚した…日本人と結婚しても、した学生もいるんですね。そうなんですね。日本に行って、就職ができて、日本人に結婚した学生もいるんですね。そのまま日本に…今もマレーシアです。今マレーシアです。今、奥さんは、まあ、日本人は今マレーシアにいるんですけど。あ、そうなんですね。また CJ6 授業に入って、ちょっと奥さんにもうちょっと話したいな。もうちょっとレベルアップ。あ、またいらっしゃって。まずそうです。あ、やっぱりそれだけ、やっぱり CJ の…クラスが本当に良かったって、うんうん、やっぱり喋ることに、うんうん、あの主体を置いたそのクラスが良かったということなんですね。他にも何か例があったりしますか？やっぱり他の学校と違って、うん、他の学校の座学リーディングみたいなの多いと思いますけども、一番最近なんですけれども、卒業した5ヶ月、うん、自分のコースは昇級5ヶ月で勉強して、うん、本当に昇級なレベルで食べ物、家族とか毎日の日常会話、そうですね、日常会話で終わって、うん、で社会自分から証明書をもらって、うん、証書をもらって、うん、あの就職してましたね。へえー、素晴らしい。内定しました、その証書で、はい、面接行ったら、日本語できますね。全然日本語能力試験だったら N5 もなってないぐらいのレベルなんですけれども、なんか、話せる自信で。やっぱり慣れてらっしゃるわけですね。そのファミリア、つまりこう、accustomed to speaking in English through the CJ classroom ということですよね。なるほど、そうなんですね。これが一番最近のニュースで、私もすごい嬉しい。すごく嬉しいなんか、自分のフィットを進めたいな。おっしゃっていたそのやっぱり元気であればというところと、あとやっぱりおはようございますも、うん、やっぱり元気に大きな声で喋るって大切ですよね。やっぱり日本語に限らず語学の本当に基本的なところなのかもしれないですよね。であとですね、またちょっとご質問をぜひお伺いしたいんですけれども皆さんもそれぞれこう大学院とかもですね、学んでいらっしゃって、まあ、日本にも長く就職もされていらっしゃったりして、その日本の、まあ、率直ないいところ、そのクアラルマリシアンポイントビューで、あの日本の率直にいいところと、あとここはちょっと seems to be improved というか、あのこれは率直に言って悪いところ、何とかなったらいいのになって思ったところってありますか？まずはいいところから。あ、いいところですね。まず、日本人の、エティチュード、態度ですね、なんかいいと思います。マレーシアはなんか、エデュケーション、ノーリッシュとか現実、一緒だと思いますけど、でも態度がちょっと違っていて、それは一番、もし、いや、マレーシアに帰ってそれをみんなにシェアしたいんですけど、態度、日本人の態度、なんか時間守るとか、あと、きれいとか、きれいとか、ゴミを分別するとか、それが一番いいだと思います。なるほど。はい、というところですね。いっぱいあると思いますが、マレーシアにもいいところいっぱいあります。思いやり、なんですかね、なんか人のことを考えて何かをやるっていう考え方はすごくいいと思いますね。自分中心にして何をやるかじゃなくて、他の人、次、例えばトイレ使うときは、次の人使うために掃除しなきゃいけないとか、きれいにしなきゃいけない、それが、その考え方がいいと思います。自分のことじゃなくて、他の人のことを考えてやるっていう。なるほど。ありがとうございます。はい、あのそういうことをこうやっぱり日本に留学されているときに感じられたということですね。そうですね。友達とか、はい、すごく優しくしてくれるから、はい、いいなと思ってます。なるほど。ありがとうございます。あと一番印象に残ったのはですね、日本人が早いですね。早い。あのもし、道路がちょっとぐちゃぐちゃになって、はい、2日間ぐらいは OK だったんですね。はい、マレーシアだったら1ヶ月か2ヶ月か。あ、なるほど。あとは日本のビジネスの考え方、今はですね、100年まで経った会社はあまりないですね、世界で。でも日本で結構いっぱいあるんですね、トヨタとかですね。すごくあのみんなちゃんと、後輩、先輩はさ、ちゃんと後輩に守るとか、指導するとか、そっちの方はいいと思います。まあ、物事に対してすごく素早く何かトラブルを処分、処理、対処したりとか、あるいはその企業がすごくこう長続きしているところがあって、そこに、基本的にはまあ家族経営、ファミリーマネジメントみたいな言い方をしますけども、社員というのは、not just an employee, but
also as a family, family member of family、うん、ということですね。そういった sense of unity というのがあるのかなというですかね。あの患者さんがおっしゃったその人のことを思いやるというところにも少し通じるところがあるのかもしれない。そんな風に感じられたということですね。ありがとうございます。ではお待ちかねじゃない。悪いところ。悪いところ。ぜひ率直な、あの皆さんもやっぱり率直なところが興味があると思いますので、うん、あのフランクリスペキング、オネストリーではいかがでしょうか。うん、じゃあ、先生から。何で言うてないですよ。バシッと。ちょっと自信満々で。自信満々で悪いところ。もし日本会社だったら、他の会社入りたい、わ、まあ、わあるんですね。はい、入りそのわを入るためにちょっと難しいですね。ね、ちょっと日本企業じゃなかったら入れないとか、そういう、まあ、あとは、あの、なんだろう。愛が、あの、前はですね、ある日本人は、いる日本人はマレーシアに来て、マレーシアで何が一番好きですかと聞いたら、マレーシアに愛がある、はい、答えしましたね。なんで日本で愛ないのと聞いたら、家族の愛とか、ちょっとなくなるという、今だんだんちょっと少しずつなくなるという噂が聞いて、ね、そっちは直さないといけないですよ。探さないとないと、ね、あのやっぱり和というのは、うん、あのファミリーユナイティという話がありましたけれども、それ、うん、at the same time it's kind of like a closed community、ね、ということですよね、うん、あのとてもよく分かりません、ね、そうすると外から入りにくいというか、ましてそのあのノンジャパニーズのピープルにするとちょっとどういうルールがあるのか、うん、どういうこうなんていうんですかね、アンスポークンカインドルールですよね、カスタムというものが理解しにくいところはあるかもしれないですよね、うん、ありがとうございます。おっしゃる通りと思います。この前は一回日本人日本人の友達、はいはい、私の実家に連れて帰って、はいはい、いろんなことを感動しましたね、日本の人の友達が、例えばさっきの家族関係がすごく、なんかマレーシア人は家族が大きくて仲良くですね、うん、それが多分日本にはないものです、うんうん、両親と子供とか、うん、そんなに、うん、見せない忙しすぎて、そうですね、愛を見せない、うん、でもそれが大事だと思いますよね、うん、日本人は他のさっき態度はもう完璧だし、うん、でも心がないというか、うんうん、はい、やっぱり日本の中でも、まあ、見た目というか、はい、そのすごくその時間にしっかりとして、ね、整理したの 5S とかですね、うんうん、とてもこう、はい、仕事をキビキビやったり、うん、あのそんなところもあるかもしれませんけれども、うん、ただ同時にこう家庭内 で, そ, で、ね、そのお父さんお母さん息子娘がなんかあんまりこう会話がなかったり、うん、そうですね、お兄さんさんとも自殺も高くなるし、そうですね、フェイス・トゥ・フェイス・コミュニケーションとか、ね、あの一つの家の中にいるのにあの自分の部屋で SNS でやり取りしてる夕食用みたいなディナータイムみたいなですね、うん、なんかそういうこうやっぱり人と人との触れ合いというその中からその愛を感じるような、うん、love ですよね、はい、love amongst family か amongst you know, you know, college youth、うん、もしくは everywhere ですね、はい、コミュニティのそういう愛を感じるという機会が少ない、うん、少なくなってきてるかもしれないですね、うん、なるほど、あのそれとてもユニークなポイントビューですね、うん、ありがとうございます。ムル先生、いや、ですね、なんか愛の話だとちょっと同じとわけですけど、同じで結婚したばっかり。Just married! おめでとうございます。 Just married! Just married! Everyone! You have to say just married! Yes, ありがとうございます。 Please push you, いいね。 そうですね、なんか、日本ではなんか人暮らしがたくさんいるんじゃないですか。一人暮らし多いですね。でもマレーシアはそんなこと、うん、ないと思いますね。2人、3人ぐらいみんな、住んでる。え、それ友達？友達と友達。あ、そうなんですか。はい、一人暮らしいないやだと。ない、ね、ない、ね、あんまりないかな。ない、ない、ね、はいるけど日本ほどはないですね。え、それはあのお部屋が広いからとかそういうことですか。広くなくても2人。日本のうちは狭いかもしれないですけれども、日本人は人と生活するのはちょっと無理じゃないですかね。あ、確かにプライバシーファニーですね。そうですね。
and they're private. So share house? Share house. Share house. Share house はとても popular ですよね。で、なんか一人住むとなんかみんなちょっとなんか時々オタク？オタク？オタクですね。引きこもり。引きこもりになるね。それなんか心に対してちょっとあまり良くないんだと思います。今おっしゃっていただいた、まあ、日本の Things to be improved というところで、共通点としてやはりそのフェイストフェイスコミュニケーションというか、やっぱりコミュニケーションはヒューマンというか、そのヒューマンサイドのシェアリングというか、そういうところがなんかこうすごくアナログですけれども、あの日本というのはすごく少なくなってしまっているかもしれないですよね。As you know, as you can see on the map, you know, Japan is quite a small country, archipelago. And you know, 80%, even up to 80% of our land is mountains. Yeah, so there's so limited space for, you know, living in. Yeah, so we need to be very organized at the same time. Yeah, but you know, 現実としてすごくルームは狭いですよね。狭いです。で、狭くなると、やっぱりそのルームシェアリングとか、そのフィジカルに難しいところもあるかもしれませんけれども、ただおっしゃったそのシェアハウスの、私もオーストラリアでシェアハウスに住んでいましたので、シェアハウス の, その人と人との交流というか、やっぱり距離の近さですよね。あのそんなものってとてもいいものですよね。いいものであったりしますし、やっぱりその接点が多いとトラブルも多いですけど、その分あの愛を感じる。そうです、ね、トラブルが出たら、なんだっけ、人間関係はそういうものですね、そういうものですね。ちょっとトラブルがあって、なんか直さないといけないから、なんか、ね、自分もインプルーフできるよね。本当にそうですね。トラリトラリーション。トラレーション。あの寛容さですよね。そうそうそう、やっぱり相手をこう許す、寛容に認める、ね、相手の考え方を受け入れる、そうです、ということですよね。はい、とても大切ですね。と思いますね。素晴らしい。はい、ありがとうございます。あのお伺いさせていただいて、まあ、CJ のその語源ですよね、あのチャカっていうのは話すという意味ですよというところから、まあ、CJ のその設立の経緯、ファンディングの経緯でございますとか、やっぱり学校としてのポリシーですよね、そしてそのポリシーに共感した生徒さんたちの考え方や、その生徒さんたちの実績ですよね、今日本に行かれてそのご結婚されてるとかですね、まあ仕事をされてということから、やっぱり皆様 の, その留学の経験を生かされた、その日本に対するまあいいところだとか悪いところだとかお伺いさせていただきました。やっぱり一歩踏み込んでこうしてインタビューをさせていただくと、皆さんがあのやっぱりホームページでご覧いただく、やっぱり元気な講座クラスのやっぱり理由というか、やっぱりルート構図ですよね、そこにある考え方、ポリシーがとても分かって非常に参考になりました。どうもありがとうございました。エレバガシー、タモ様、ありがとうございました。ありがとうございました。Okay, one more time, thank you very much everyone. And lastly, would you please share the message for the viewers in Malaysia? In Malaysian language, this is the last message from CJ people to the people who are in Malaysia.Hai minasang, okey, kepada semua yang ingin belajar bahasa Jepun, yang penting apabila anda nak belajar bahasa Jepun, anda kena cakap. Anda kena cakap Jepun. Tak susah pun cakap Jepun. So basically, bukan kita fokus kepada tulisan, kita fokus kepada untuk membaca, tapi kita fokus kepada untuk kita self-development. Self kita nak berani untuk bercakap di hadapan. Itu yang paling penting. So bagi kami di Cakap Jepun, yang paling penting bercakap Jepun. Cakap Jepun. Okey? Dan saya kawan. Cakap Jepun, yes!